みんな知ってる？クジラやシャチ、イルカはね、お母さんのお腹から生まれてくる僕たち人間と同じ哺乳類なんだ。イルカはなんと80種類以上もいて、暖かい地域から寒い地域まで世界中の海にいるよ。物の形を見分けたり、チームワークで餌を取ったり、イルカは優れた知性や能力を持っていて、それを子供に伝えていくんだよ。そしてここ名古屋港水族館ではたくさんの命が生まれているんだ。飼育や観察をすることで、今まで不思議だった海の生き物のことがどんどん分かってきたんだよ。それを知ることは、きれいな海はもちろん地球の環境を守ることに役立つんだ。みんながこの地球で安心して暮らしていけるよう、海のこと、地球のことを知って考えることが大切だね。いきなりだった。なんか来たよ。UFO。早い。上はこれは何するんだろう。タッチするんだ。皆さん、本日はようこそ名古屋港水族館にお越しくださいました。本日もとても暑いので、しっかりと水分を取りながら水族館を楽しんでいってくださいね。さて、ここからは夏休み限定、今日から君もイルカ博士。今回はイルカたちの体というテーマについて
はつながってるみたいなつながってる。めっちゃ遅い。